はい、こんにちは。おうちで簡単第7号です。今回は肉食男子にぴったりのがっつり飯、ポークジンジャーを作ります。ポークジンジャーと豚の生姜焼きは何が違うのかって言われると僕もよくわかりませんけどね。少なくともこれから作るポークジンジャーはよくお母さんが作ってくれたような薄切りの肉で作るこんな感じのやつとはちょっと違います。それでもジンジャーソースは醤油をベースにした和風仕立てなので、どこか家庭的な雰囲気があってご飯によく合う一品です。それでは早速作っていきましょう。材料です。豚ロース肉、生姜、ニンニク、玉ねぎ、みりん、醤油、小麦粉、その他の調味料として塩コショウとブランデーを用意しました。いつもの料理は適当な分量ですが、今回はジンジャーソースの味が非常に重要です。生姜、醤油、みりんのバランスが大きく崩れてしまうと失敗の原因になりますので、分量の目安を設けていきたいと思います。材料が揃ったら調理開始です。生姜、玉ねぎ、ニンニクを適当な大きさに切りましょう。切り終わったらミキサーの中に入れます。ミキサーの中にはみりんと水を入れよく混ぜます。小さい鍋に醤油を入れて加熱します。沸騰しないように要注意です。うちのコンロは中華用なので火が強すぎなんですよね。ミキサーで混ぜた具材を投入します。熱くなりすぎないように注意しながら混ぜましょう。これでジンジャーソースは完成です。次は肉の処理です。厚めの肉を使うので筋に切り込みを入れましょう。肉の白い部分に対し 2,3 センチぐらいの間隔で切り込みを入れます。面倒ですがこれをサボると焼いた時に肉が反ってしまい、見た目がとても悪い上フライパンの熱が伝わらなくなります。反対側の面も忘れずに。肉に塩コショウを振りかけます。ソースが醤油ベースなので片面だけで良いでしょう。次に小麦粉をまぶします。フライパンを火にかけて多めの油を入れます。温まったら肉を投入します。スプーンやお玉を使って肉の上から油をかけ続けます。やけどに注意しましょう。肉の下側を十分に焼いたら裏返します。両面がしっかり焼けたら油を捨てましょう。爪楊枝などで肉を刺した時に中から赤い汁が出てこなければ大丈夫です。熱い肉を使うとどうしても中に火が通りにくいです。表面ばかりが焼けてしまう場合は弱火で蓋をしましょう。ブランデーを使ってフランベをします。テンション上がりますよ。ナイフを使わずに食事をする場合はこの時点でカットしておくのが良いでしょう。中まで火が入っている様子がわかりますね。肉をもう一度フライパンに戻し、ジンジャーソースをかけて軽く煮込みます。最後は盛り付けです。撮影時僕のお腹が空いて仕方なかったので今回はオンザライスです。今思えば野菜があればもっと綺麗な見た目になったでしょうね。フライパンのジンジャーソースもたっぷりかけてください。はい、完成です。お家で簡単ポークジンジャーいかがでしたでしょうか。スライス肉で作る生姜焼きもいいですが、厚切りのロース肉を贅沢に使ったポークジンジャーは本当に美味しいですよ。ぜひ作ってみてください。これからもお家で簡単料理をたくさん作っていきたいと思います。チャンネル登録がまだお済みでない方は登録を進めていただけると大変嬉しく思います。
それではまたの機会に。ごきげんよう。さようなら。